こんにちは、日月チャンネルようこそ。はい、昼間です。こてつです。で、堺の灯台が映ってます。はい、堺のね、旧灯台というところ来てるんですけど、まあ、ここは何回か登場したことあると思うんですけどね、マラソンの時もね、とりあえずここ目標に練習でね、走ってきたりとかしてましたが、今日はちょうどいい曇りなのと、まあちょっとだけ時間があったんでね、こてつと一緒に、やってまいりました。はい、さっきね、ちょっと歩いてる姿をね、撮ってたんですけど、途中でね、用を足したりとかしてたのでちょっと一旦ボツということで、この灯台のね、ところ、見てもらってます。今日は涼しくてね、風がね、とても気持ちいいです。ちょっと前に着いてたんですけどね、なんかバイクの撮影会をしているカップルがいて、この灯台の前でね、バイクを置いてなんか撮影会してました。なのでね、ちょっと、座ってゆっくりしてたんですけども、ちょうど空いたのでね、撮ってます。海はいいですね。元奈良県民としては海がね、ない、ところで育ってますから、海を見るだけでね、結構テンション上がるんですけれども、まあ今日はこてつと、お出かけしております。行けるならね、またね、ちょっと歩いてる姿でもね、撮ろうかと思うんですけれども、まずは一旦灯台の前からこてつとお届けしました。はい、こてつ前向いてね。はい、灯台とこてつです。はい、まあこんな感じでね、いろいろこてつとまた、気候も良くなったんで、外に出ていきたいなと思ってます。はい、ということで今日はこてつチャンネルでした。それではバイバイ。よいしょ。